今回のフィールドチャンネルは、こんにちは、フィールドチャンネルです。ちょっとね、ブレーキ壊れたんですよ。今日チャリです。チャリの話題です。まあ壊れたって言っても、そのブレーキにこう効く効かないにこう支障はない感じなんですけど、ちょっと気になるんでね、修理していきたいと思います。今日はチャリ部屋から。この前ですね、もともとついてたこの SLX のキャリパーからこの今ついてる XTR のキャリパーに変えたんですよ。そんでまあオイルこう入れてエア抜きしないといけないんで、カチャカチャ XTR のねレバーのマスターシリンダーの方エア抜きしてたんです。カチャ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 ね。でこのキャップ閉めるときにオイルがビヨッと垂れるんで、それをこうウエスで拭き取ってきれいにしてたんですね。なんか落ちたよ。なんだこれ。そんでレバー外してみたんですよ。後ろからつっついてやるよっ。ピンが取れます。レバー単体で取れます。そしたらね、まあこれが外れたやつなんですけど、上側はこんな感じのスプリングがついてるんですけど、下側はこれだけが残ってて、ここの引っかかりの部分ね、こっちにもあるはずなんですけど、これがポロッと落ちたんですね。これで外してみたら折れてました。残念なことにぽっきりこんな感じのやつ折れてました。ちっちゃいよこのバネ。こんなの部品出るんかな。そしたらね、シマノさんのねホームページに行くわけですよ。で下の方にスクロールしていくと、これだ。このマニュアルや製品の展開図っていうところがあるんで、これをクリックします。そしたらね、はい、出ました。 BL9020 です。結構細かいパーツまで部品出ますね。スプリングは残念ながらアッセンブリです。マジで。でね、こう島野さんのホームページ値段が出てない。よくわかんないです。で値段を調べるんですが、これね部品番号4番 ④ ④ は何かというと、この Y8WN98010 レバーメンバーユニット、これをねこの部品番号で Amazon に行ってね調べようと思います。はい、Amazon です。 Amazon にやってきました。まあ一発で部品番号なんでね一発で出ますよ。でね、はい、これ見つけました。これ展開図と同じやつですね。④番ちっこいスプリング1個変えたいがために2715円になります。マジでちょっと本当ですかこれはね。どうしよう。探してみたんですが、まあ当然そんなバッチリ合うネジじゃないや、バネなんかそうそう見つかるはずもないので、とある人物に
連絡しまして探してもらいました。じゃじゃん。じゃーん、来ました。これ上と下のスプリングに分かれてるんですけど、なんとなくね、ちょっと長さが違うの、上と下で。ね、上と下でちょっと長さが違うかな。短い方を穴に入れて、長い方、裏側ですね。この穴に入れて、これをよっ、スッと格納させて、割とね、結構きっちり穴位置を合わせておかないと入らないっぽいです。お、入った。あ、入りました。パチッと。なんとね、これ下側止めるものとかね、なんもないんです。ただ刺さってるだけなんでいいのか。さあ、さてどうなったかというと、ダメじゃん。どういうこと？再チャレンジ。わかりにくいなぁ。ここんとこね、ここにへこんだような、多分こうスプリングが当たっていたであろう傷がついてるんで、ここにスプリングをきれいにこう当てないとダメっぽいです。ちょっとレバーを外して裏からよく見た方がいいな。この機能ね、便利よね。スプリングがね、結構邪魔をするんすよね。ピンが入るのを。あ、入った。あ、できました。これはもう完全に偶然の産物。まぐれです。なんとなく一応少しずつずらしながらゴニョゴニョやってるとスポット入るっぽいです。自転車ってさ、こうハンドルがクラクラするけんつかんよね。カチャカチャ治っているのか。おーっと、いいですね。ほら、もう全然カチャカチャなんない。勝手に戻ってくれます。やった、できた、完成しました。よかったよかった。まあね、なんとかなるもんですな。それではまた。